手術師なんだ。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。不平等な現実のみが平等に与えられている。好きな方を選べ。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。不平等な
強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。疲れた。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親、今もどこかでのうのうと生きている。平等の現実のみが平等に与えられている。悪人が嫌いな想像力と感受性で一丁の気をしやがる。払います。不平等な現実のみが平等に与えられる。ちみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしここまでだな。
は強くなるんだ。そのためなら何だって。審査、後悔、知熟、人間の負の感情が呪いの裏目となる。自分の良心に従って人を助ける。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。審査、後悔、知熟、人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなる。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。両親に従って人を助ける。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。人間の負の感情が呪いの源になる。払えたか。因果応報は全自動で悪人は法の下で